ガンダンレッツポジティブシンキング、マリアンタカーハッピーライフ、ウェルカム。おはようございます。マガンダン馬が、はい、今日は、10月の14日、鉄道記念日です。はい、まああんまり関係ないですね、鉄道記念日、あと僕の、30年来の、同い年の友達の誕生日です。まあ関係ないですね。はい、今日動画を撮ってるのは、ちょっとね、今これから業務を開始する前の千葉県鎌ケ谷市の新鎌ケ谷の、駅前から、動画を撮っております。はい、久しぶりに、この動画は、視聴者さんからの相談による動画、まああの具体的に言っちゃうと視聴者さんの、の友達というか知り合いというかピンチュー仲間の、相談動画で、まあ僕だったり、周りのピンチューさんだったり経験者の方に、アドバイスとかを、いただければいいなっていうことで、ちょっとね、問い合わせというか、話がありました。なので、もしね、この動画を見てあのご意見とか、なんかね、この方に対してこうした方がいいんじゃないっていうアドバイスある方は、まあコメントいただければなと思います。一応あの視聴者さん匿名さんなんですが、名前の方は私トミーと一応、今回名付けて、動画撮らせていただきたいと思います。はい、じゃあ実際内容に入っていくわけですけれども、ね、男性、もちろん男性、日本人で、トミーさんは、埼玉県在住の62歳の、日本人ですね。日本人の男性、でね、今ね、考えている、女性が実は意中の女性が2人いて、どちらと真剣に交際して結婚したら、うまくいくのかなっていう、幸せになれるのかなって意味もあれば、うまくいくのかなっていう意味もある。で、トミーさんはね、僕と同じで、やっぱり寂しがり屋なんでね、やっぱりパートナーはいつもそばにいてほしいタイプの人みたいです。はい、早速内容に入っていきます。フィリピンパブの、お客さんであるトミーさんは、そこのお店の、フィリピーナのローエーナさん、女性は、33歳です。で、この方は、東京都の足立区の竹の塚の、フィリピンパブに勤めているようです。ね、フィリピン、ね、浅輪港と、その33歳のローエーナさんからは、呼ばれているらしいんですけど、店には、1週間に1回から2回程度、通っている、今の収入では、これが限界かなということです。で、このねトミーさんにはね、もう一人ね、ちょっとね、あのフィリピン人のフィリピーナのお友達がいるんですよ。で、そのお友達っていうのが、昼の仕事をしているジョセリーンという、友達歴4年の、まあ、フィリピーナ友達がいて、体の関係は今のところないと、食事や、飲みに行く程度で、お金はだいたい7-3の割合で、7の割合でトミーさん、でジョセリンさんが3割出すっていう、まあくらいの感じの関係、まあお友達をしている。でもこの方にも、まああの結婚したら、この人と結婚したらうまくいくんじゃないのかなってトミーさんの考えはあるんだけども、多分、
あ、農園内じゃない、ジョセリンさんね、昼も働いてる、あるんだけれども、そのお店で働いてる、33歳のローエーナさんにはドキドキしているという状態です。まあ、安定のジョセリンさんを取るか、ドキドキのローエーナさん若い方に行くか、ジョセリンさんは 40半ばみたいですね。はい、どちらと本気で結婚しようか考えて悩んでいる。収入は今アパート暮らしをしていて、現場関係の仕事でトミーさんは、月にだいたいトータルで35万ぐらいということです。で、結婚してもあまり贅沢は、できないということです。ちなみに33歳の、フィリピンパブで働いているローエーナさんはフィリピンに一人女の子のお子さんがいるそうです。小学生。それから、ジョセリンさん、昼間働いている方の40半ばの方の女性は、日本に、一人、男の子がいて、小学校高学年っていう、情報で一応聞いております。で、どちらと、まあ、本気で考えたらば、幸せになれるか、まあ、ドキドキの若い方のローエーナさんお店で働いている、それか、昼間仕事をしている飲み友達のジョセリンさんっていうことなんですね。で、まあ僕、まあね、恋愛的に考えちゃうと、僕の考えはそれはドキドキする若い方のローエーナさんと、一緒になれた方が、まあドキドキ日々するんでしょうけどもね。ローエーナさんとはね、実は体の関係は、少ないけど実はあるそうです。うん、33歳の方ね。で、まあローエーナさんの方、まあ若いっていうこととお店で働いてるっていうことで、他にも不当客さんとか、常連さんがいる可能性がある中で、まあローエーナさんがね、トミーさんと結婚するにあたって、まあお店で働く続けるっていうのは僕はねあんまり賛成できないっていうか、お店で働き続けると結局トミーさんの収入じゃ足りないってなった時に、やっぱりお客さんの方とコンタクトを取ったりするっていう可能性も出てくるので、あんまりお店で結婚するんだったらできれば昼間の仕事にしてもらうとかしないと、先がちょっと厳しいのかなって思います。で、ジョセリンさんね、40代半ばの昼間働いてる方、まあこの方はね、一回日本人と結婚して失敗されて、ね、母子家庭として、日本で今頑張ってるみたいなんで昼間仕事をして、まあこの方と一緒になった方が堅実でうまくいくのかなとは思うんだけども、トミーさんがいや女性員は飲み友達だよって言うんであれば、まあそれ以上でもそれ以下でもないんでしょうし、まあこれはね、ジョセリンさんとは体の関係が今はないという友達っていうことなんですけども、まあこれジョセリンさんは果たして結婚 を考えてお付き合いを、してくれるのかどうかっていう問題がまず一つで、結婚を考えてくれるんであればジョセリンさんの方が長い目で見たら、安心して、結婚していけるんじゃないのかなっていうふうに、僕は思います。ただやっぱりドキドキを求めたい、若いのがいいっていうのがやっぱり本音であれば、まあ、ダメ元で失敗を覚悟でも、ローエーナさん33歳のお店の子に行くっていうのもありかなっていうふうに、僕の中では思うんですけども、僕だったらこの立場だったらどうかな。ローエーナさん、その若い方の子はね、もうちょっとね、そうだね、もうちょっと深く付き合ってみて、できれば、ローエーナさんの、フィリピンの環境ね、
を見に行くっていうことをした方がいいのかな、お父さんお母さんに会うとか、仕送りは毎月ちゃんとどのぐらいしてるのかとか、その辺をちゃんとね見極めた方がいいと思います。でまあその若い方の子ローエナさんと、まあローエナさん昼間の仕事、結婚して昼間の仕事になった場合に、トミーさんの35万円で仕送りをして果たしてやっていけるのか、子供の養育費も含めてやっていけるのかっていうところがきっちり、数字が合えば、まあ若い方でもいいと思うんだけど、夜の仕事を続けるのは僕ははっきり言ってね、うん、やっぱり目先のお金が厳しい時にはやっぱりお客さん頼っちゃったりすることはあると思うので、何とも言えない。僕はあんまり安定感でいくならもうジョセリンさん40仲間の昼間、うん、まあ僕はもうそういう答えなんですよ。だからもうこれはもう本当トミーさん次第だと思います。はい、っていうのが僕の一応、ご意見なんですけれども、まああのあくまでもね毎回毎回バカの一つ覚えで僕の主観なんでね、あの僕の今までの経験からなる主観なんで、まあちょっと参考までにということで、でもしね、ご意見が、ある、視聴者さんがいたらコメントにね、誰が見ても気持ちのいいコメントでお願いしたいと思います。はい、久しぶりにね視聴者さんからの相談っていう形の動画になるんですけども、実は他にも何件か溜まっちゃってるんですよ実は。でまあ子供たちがフィリピンから来たりして、あと僕とマリちゃんが急に仕事干されたりしていろいろあったもんで、なかなか動画が上げられなかったんで今回久々に上げたんですけども、実はまだ他にもあるんですけども、あさっての、日曜日、今日が14でしょ、15、16のライブ、日曜日のライブ9時からの、あさってっていうかこの動画を見てる人は明日になるのかな、明日のライブ、夜の日曜日の夜の9時からのライブで、ちょっと他のね相談もご相談するライブを、ちょっとやりたいと思いますので、ぜひね、そちらの方も、見ていただいて、ご意見とかをコメントでいただけるとありがたいと思います。はい、以上です。最後までね、見ていただきましてありがとうございます。よかったら、チャンネル登録、グッドボタン、コメント、よろしくお願いいたします。はい、以上で今日の動画は終わりたいと思います。本当久々に視聴者さんからの、相談の、動画でした。で、明日の日曜日になりますが、ライブは、ちょっとこれがちょっと他にも来てるんでライブの方で、ちょっとね、相談させていただこうと思っておりますので、ぜひよろしくお願いいたします。では終わりにしたいと思います。はい、バイバイポー、ありがとう、最後まで見ていただいて。新鎌ヶ谷駅前からでした。